This is a test. What about audio from here? What about audio from here? So I gotta be like right up to my microphone? Maybe about here. How about right here? This might have to do. Oh. Don't know what just happened. Okay. Am I still good? Still good. Am I good? Am I good? Testing, testing. Sounds like I'm good. Hope I'm good. Okay, running another audio test, I guess. Okay, seems good so far. ましたか。準備はできているので、どうぞ。ああ、しかしやり方がわからないんだが。大丈夫、僕が隣でバッチリ教えますから。さあ、座ってください。 ライブチャットならこのサイトがおすすめですよ。そのアイコンを2回クリックしてください。アイコン。 これをこうか。ええ、これでライブチャット サイトに繋がりました。女の子の写真をクリックすればチャットが始まりますよ。簡単でしょ。あ、チャットは普通にキーボードで入力してエンターを押すだけでOKですから。それができれば苦労はしねえんだが。あ、この女の子なんかいいんじゃないですかね。よし。 この子だな。ええ、入室できましたね。これでライブチャット開始ですよ。簡単でしょ。
Oh my god. Okay, well, SUP is terrible, so I guess. I don't know. Jesus. Kazuma, you old fuck. この調子でガンガンチャットしていきますよ。たのしいぜと。私も楽しいよ。いやー、あなたってチャットのセンスありますね。女の子すっかりご機嫌じゃないですか。初めはどうなることかと思ったが、はあ、慣れたらなかなか楽しいもんだな。そうでしょう。ですが、ライブチャットの本当のお楽しみは、え？他にも何かあるのか。それはですね、お、来ましたよ。楽しませてくれたお礼にサービスしちゃおうかな。はあ、脱ぎ始めたぞ。What the fuck? これどうすればいいんだ。これは見せてくれてるんです。ライブチャットとはそういうもんなんです。そうなのか。これがライブチャット。そうなんです。さあ、ここからが本当の始まりですよ。Man, these Yakuza games are something else, huh? これはなかなか。なんと。もっと見せてって打ってみてください。もっと見せて。ワンダフォル。これは。お疲れ様でした。What the fuck? どうでした？ライブチャットは。楽しかったでしょ。ああ、なんというか充実した時間だったな。まあ、お前がハマったのもわからねえでもねえな。でしょう。だが浮気じゃないにせよ、彼女を放っておいてまでやるのは賛成できねえな。実はその件についてずっと考えてたんですけど、僕一つの結論にたどり着きまして。結論？はい、僕には彼女なんて必要ないと思うんです。 That's not okay. だって彼女よりもライブチャットの方が魅力的なんですもん。そう思いません？ No. あんなすぐ怒るヒステリー女よりチャットレディの方が100倍優しいし可愛いし、そもそも彼女がいるとチャットする時間が減っちゃいますからね。 You're stupid as fuck. だったら最初からいない方がいいんですよ。それならチャットし放題ですよ。いや、まあそうかもしれないが。よし、今日から心機一転、これからはライブチャットと共に生きていきます。では僕はチャットしに行くので、これでまたどこかでお会いしましょう。今度会う時はチャットルームかもしれませんね。ではでは。ああ。ライブチャット。恐るべし。What the fuck? ちょっとメッセージ送ってみよう。今期のドラマいい感じだな。
金曜日には絶対見なきゃ。あ、もしもし。Okay, just gonna creep through buildings. What? What is this? So I just went through a window to the other building. Okay. What? Get away, let me... There we go. Why'd you get up so fast? Man, my fighting shot. Stay. Damn. Audio? Why is audio. Stop. Okay, I think we're still good in audio. Very nice. More food. ありがとうございました。 Are they still out here? No, they're over there. That's more like it. 手間取らせやがって。Oh, wait, no. Spawn shop. いらっ。ありがとうございました。
50,000? You gotta be shitting me. ありがとうございました。This just like dropped out of frame like that. Oh, there's another eatery like right next to me. What the fuck? There's a bar. Oh, I'm like halfway down. What's this place? You have like this. Kinitta ze. Sa, iku ka. Arigatou gozaimashita. Money, just what I needed. Thank you. Ooh, tell me back my money. Tell me back 50k I spent on this Haruka picture. Atsunori ryokin 730円. Kashikomarimashita. Sore dewa shippatsu itashimasu. Oops. そうですか。またのご利用をお待ちしています。Shut up, man. Oh my God. 初乗り料金730円になります。そうですか。またのご利用をお待ちしています。And a taxi. ほら、誕生日プレゼントだ。あー、すごーい。綺麗な写真。おじさん、ありがとう。大事にするんだぜ。一生の宝物にするよ。嬉しいな。マイサーカー just watching me。バイバイ、おじさん。本当にありがとう。ああ。気をつけて帰るんだぞ。うん。ふう、喜んでもらえたようだな。頑張って探した甲斐があったぜ。Good job, Kaz. Now this guy. What the fuck? He's gone. Carver does sound nice right now, but I gotta. Can't. He's slow as fuck right now. I gotta, like.
What is going on with this microphone, bro? Stop. The Yakuza 6 DLC stuff. Well, what is even the DLC for this game? Oh, it's clan creator stuff? Nothing I give shit about. Can I have that? I'll be right back.
Alright. Guess I'll go back to fucking Serena. My combo's back, man. Oh my fucking god. Oh, this setup sucks. I don't know why. Bro. This is why this is a test stream. This shit just... clean the ass. Patience sucks. God damn it, kitty you. Oh my god. Shibaraku netero. Getting there. そんなに怒鳴ることはねえだろ。奥に何かあるのか。何もない。いいから消えろと言ってる。どういうつもりだ。何を溜めてる。そうか。わかったよ。そんなに取りたければ通してやる。 来，你留在这儿，别让任何人通过。 Love for people think they could take him on, huh? What? 那家伙是谁？不是说过不准任何人接近这里吗？可是这家伙就是不肯走，硬要进来吗？我觉得他很可疑。那你说怎么办？把他跟这小子一起杀掉吧。就那么办吧。反正杀两个人跟杀一个人没什么差别。不思议なもんだな。 中国語でも何を言ってるのか、なんとなくわかるぜ。おい、日本人か、あんた。助けてくれ。こいつら俺を殺す気だ。頼む、助けて。黙れ。なんだかわからねえが、やるしかねえようだな。ほう、この人数相手に逃げようとしないのか。 Who should really do their research before coming? It's like... people do not know who I am by now. It's been like, oh, what, like 21 years now? Huh?
助かった。おい、縄ほどいてくれよ、早く。ふう、命拾いしたよ。あんたは命の恩人だ。しかしおっさん、すげえ喧嘩鳴らしてんだな。マジですげえよ。You have a Yakuza pin. Who are you? なんで中国人にやられてたんだ。ああ、俺は登場会なもんだからよ。連中ヤクザと見りゃ俺みたいな駆け出しだろうな。こっちの人数が揃ってりゃ相手も様子見るんだけどよ。あいにく一人で歩いてたとこで奴らに出くわしまったんだ。ただ歩いていただけで襲われたってのか。えらい殺気だってるな。狙われてんのは登場界の人間だけじゃねえ。その筋に近いグレーの方にも目つけられてる。だから今そういう連中はすっかり地下に潜っちまってるよ。なるほど、そうか。秋山が中国人に狙われてるってのはそれが理由か。今秋山って言った。ん？スカイファイナンスの秋山俊。知ってるのか。知ってる知ってる。そこのビルがスカイファイナンスの事務所だった。何ヶ月か前に畳んじまったけど、秋山も中国人たちから身隠してるらしい。あいつは登場界の6代目にも顔が利くってんで目つけられてんだ。秋山が今どこにいるか知ってるか。いや、そうは言わねえけど。でも最近見かけた。前とは別人みてえななりしてよ。児童公園でホームレスに混じってた。おっさん、秋山のこと探してんのか。ああ、おかげでいい話が聞けた。何言ってんだよ。こっちは命救われてんだから。俺は人生一家の室田ってんだ。まあ下っ端だけど、何かありゃいつでも力になってやるよ。おっさんの名前は桐生だ。ほう、桐生さんね。分かった、じゃあまたな。桐生、桐生、桐生カズマ。いやいや、まさかな。ファケね。そんなわけねえって。ね。What a dumbass. Is my picture just not on the wall anymore of the other chairman? Like, that's crazy.時間食っちまった。いらっしゃいませ。気に入ったぜ。さ、行くか。Wait, do I have enough now?ありがとうございました。Damn it.
this. No! Okay, that's a little weird. I mean, you told her her name. I mean, your name. And she said it in front of fucking thousands in Japan, though. Of course she knows. Pretty wise for a young child to be able to tell her look. You could cook it in Let's see, 507, Jesus.秋山って男を知らねえか。スカイファイナンスって金貸しをやってた奴なんだが、最近ここにいたらしいんだ。あんた秋山さんの何？古い達だ。あんた秋山を知ってるんだな。今どこにいる？さあね。何か知ってるなら教えてくれ。俺は桐生ってもんだ。秋山に大事な用がある。 あんた桐生ってもしかして桐生和馬？そうだ。おお、本当か。いや、確かに間違いねえ。随分前テレビで見たから。4、5年ぐらい前。ああ。秋山さんもあんたの話をしてたことがある。そうか。あんただったら秋山さんも会うかもな。秋山の居場所知ってるんだな。 どこにいる？このすぐ近くだ。案内するが、その前に一つ頼みがある。聞いてくれるか？なんだ？そこのコンビニで弁当を買ってきてくれ。ん？それだけか？それだけだ。俺は毎日飯が食えればそれでいい。長年ホームレスやってるとそんなもんだ。わかった。ちょっと。Whatever. Oh my
this. いらっしゃいませ。ありがとうございました。買ってきたぞ。ほら、弁当だ。すまないな。ああ、腹減った。食った食った、久しぶりのごちそうだった。それじゃあ約束だ、秋山さんの居場所を教える。確かこのすぐ近くと言っていたな。ああすぐ近くだよ。Purgatory? So he's in purgatory. こういうことか。秋山はこの下にいるんだな。行ってみりゃわかるよ。Show off.秋山か。うん。な、あれ、え、キルさん。久しぶりだな。いや、まあその、あ、どうぞ座ってください。見ての通り大したお構いはできませんけど。探したぜ。スカイファイナンスは閉めたんだってな。まあなんでか中国マフィアに目をつけられちゃいましたね。とりあえず休業中です。このままずっと引き下がってるつもりはないんですけど。話は聞いてる。いろいろ大変らしいな、今のカムロ町は。ねえ、町がこんな状態なんで秘書の子も一旦里に返しました。商売上がったりなところにあの子まで危険にさらすわけにはいかないもので。そうか。でもお前は思ってたより元気そうだ。桐生さんもようやく出所されたんですね。しかし何でまたカムロ町に。お前に会いに来たんだ。お前ならハルカが今どこにいるか知ってるんじゃないかと思ってな。ハルカちゃんは、え、朝顔に戻ってるんじゃないんですか。そうか。お前にも遥の行き先はわからないか。すみません桐生さん、せっかく沖縄から来てくれたのにお役に立てなくて。いいんだ、お前の状況も知らずに俺が勝手に押しかけてきた。これからどうします。もう少しカムロ町で遥を知ってる人間がいないか聞き回ってみる。俺も自由が利けば手伝いたいんですけど。いや無理すんな。
チ。あいつら一番後ろのやつはエドって呼ばれてます。最王会のメンバーで俺を探してます。エド、文句言うわけじゃないんですけど、キリオさん、つけられましたね。あ、目そろした。今日カムロ町に面白い男が現れたと聞いてたが、そいつを追ってきたら秋山さんまで連れたよ。あいつ、お前が逃げ回るほどの相手なんか。まあ、会社畳んで下水に引きこもりたくなる程度のやつだす。見違えたな、秋山さん。前からおしゃれだったが、もう私のような凡人には理解できない着こなしだね。そしていちいち尺に触ることを言うんです。秋山さんのお連れの方。なるほど、雑魚じゃ相手にならないわけ。お前、桐生一馬だね。登場会元四代目会長、二つ名は堂島の D。 日本人ヤクザの英雄だ。我々のリストにも名前が載っている。キリュウさん、無所で体なまってないでしょうね。どうだろうな、朝のラジオ体操は欠かさなかった。健康的ですね。哀れだが、極道は死に場所を選べない。二人ともドブに沈むがいい。なあ、うん。Why am I surrounded? Thank you, Akiyama. Do something. Oh my god, he's dead. He's dead. He's dead. Sick.Why can't I hit him? Pop in from the back. Oh no. Just when he's charging, I can't hit him. そこに倒れてる4人はあんたのお仲間だろう。 That's 5 against 2, you shit. 今日のところは挨拶だけにしておく。だが2人とも必ずまた会うぞ。正直、俺一人で手に負える相手じゃありません。一緒にいたのが桐生さんで助かりましたよ。ああ、それでもピンピンして帰っていきやがった。マフィアってのはあんなのがゴロゴロいるのか。特別なやつだと信じたいですけどね。何にしてもこの隠れ家はもう使えません。外に出ましょう。
いやー、やっぱり太陽の下はいいですね。空気もうまい。すまなかったな、秋山。せっかくの隠れ家を台無しにしちまった。構わないですよ。ちょうど寝るのに飽きてたとこです。それよりここを離れましょう。またエドが仲間を連れてくるかもしれない。It's not like we haven't faced an army before, Akiyama. 伊達さんからだ。キリュウ、今どこだ？カムロ町にいる。児童公園で秋山も一緒だ。そうか。二人とも今すぐ東都病院に来られるか？ん？悪い知らせだ。俺もまだ詳しく聞いたわけじゃないんだが、ハルカがカムロ町で事故に遭った。生きるか死ぬかの怪我だ。どういうことだ、ハルカ。カムロ町にいたのか。え？とにかく話は病院で。いいな。Who's asked if we got a kick? Ah, Shoto, Kiryu-san! Hazuno? Kashikomarimashita. Sore dewa shippatsu itashimasu.What's my hospital? Well, I got treated after I got shot and fought it. Oh. Kiryu! Date-san! Oh, hey, it's that dude. Sumimasen, Kanja-san desu ka? Deshita, goendyou kudasai. Eisei teki ni mondai ga arimasu node. Koizu wa keisatsu no kouhai de Honjo da. Oh, it's not. Never mind. Ore ni Haruka no jiku wo shirasete kureta no ga koichi de na. Honjo da.あんたのことは伊達さんからよく聞いている。How was that one dude who's in like? ハルカ、どういう状況だ ？ICU にいる。What's up? I don't remember. 状態じゃない。腰と肩を骨折して出血もあるが、一番深刻なのは頭だ。強く打って意識がない。重体だ。What happened? 何があった？Who am I kid? 引き逃げだ。無茶な運転してたチンピラが。Can I find him? Can I beat his ass?今もそのまま逃げている。Somebody's gonna die. 引き逃げ。大丈夫か、キリュウ。Somebody's gonna die. いや、今は何も考えられない。だろうな。けどこの話にはまだ続きがある。なんだと。来てくれ。お前に見せたいものがある。あれだ。うん。事故に遭った時、車が突っ込んでくるのを見たハルカが、自分のことはお構いなしに体を張って守ったものがある。あ、何？ It's the kid. It's not Kazuma's kid.Oh, saving. This one. この子が…あるかの。まさか。いや、まさかじゃない。名前はハルトだ。ハルト。あれ、
つまりこの子はハルカの子だ。まさか。ハルカ is 20。名字が同じってだけじゃない。1920。Hello。自分の体を張って守ったんだ。あ。それは自分の子だからこそ。That's my daughter right there. なら父親は。この子の父親は誰なんだ。わからん。わからない。そういうもんがわかる持ち物は何もなかったんだ。彼女が持っていた携帯は壊れてて、今中のデータが取り出せないか調べている。それに遥香がいつからカムロ町に来てたのかも分かってない。そのあたりは全部遥香の意識が戻らねえと。回復の見込みは？今は何とも。悪いが下手に希望を持たせるようなことは言いたくないんだな。医者ができる限り手を尽くしている。今はただ祈って待つしかねえ。先輩、すみませんが自分はそろそろ、まだ事故現場に仕事が残ってますんで。待ってくれ本庄さんだったら。うん。ハルカが事故に遭った場所はどこなんだ。何のつもりだ。あんたが現場に行ったところでどうにもならん。逃げている犯人は警察で追っている。ヤクザ崩れの出る幕じゃねえぞ。I'm gonna beat his ass too. おい本庄、言い方何と言われようが構わねえ。こんなとこでじっとなんかしてられねえんだ。沖縄にいたはずのハルカ、いつの間にかカムロ町に来て事故に遭った。わけがわからねえ。あいつを引いたチンピラってのは誰だ。それ何より、本当にこの事故は偶然なのか。ハルカが誰かに狙われたって言いたいのか。今でもお前を恨んでいる。 It's entirely possible. Come on now. そうだとしたら許さねえ。 Oh shit.待て、いいだろう。事故現場は占領通りのあたりだ。今すぐでよければ俺が案内してやる。構いませんか、伊達さん。ああ、頼む。悪いな。The kid. Who's gonna take? Just leave the kid here? Alright, it's fine. I'm just saying, there's still a year to catch back up to the intro.And he was taking care of the kid by himself in Hiroshima, I think. So, you know. ここだ。沢村遥は赤ん坊を抱えてこの歩道を歩いていた。そこへ背後から黒いセダンが突っ込んでいった。車はあそこの地下駐車場から車止めのバーを突き破って暴走したらしい。車に乗っていたのは男が一人、20代くらいの若いチンピラ風で、親子を引いた後そのまま逃げた。 Where'd you get all that information, huh? チンピラか。東上海と中国マフィアが抗争の真っ最中なんてな。その関連で無茶な運転してたって見方がまず一つある。それでチンピラが車を暴走させたってことか。だとするとそいつは東上海の人間か、中国マフィア。いや、そうとは限らん。今のカムロ町には他にも組織が方々から入り込んできている。ん？少し説明する必要があるな。まず3ヶ月前、ある一人の中国人が殺された。中国マフィア、西洋会のメンバーだ。そいつは西洋会の幹部だが、総帥の一人息子でもあった。要するに組織の後継者だ。名前はジミー・ロー。その殺しをきっかけに抗争は激化。東上界の6代目が逮捕されて、一旦収まっていた火種が一気に燃え上がった。東上界が
そのジミー・ローを殺したのか。まだ犯人は分かっていないが、少なくとも採用界はそう思っている。中国人マフィアどもが街中に散って、東上界のヤクザから関係者まで片っ端から襲う機会を狙っているんだ。東上界も中国人と見りゃ敵だろうが、町から追い出しにかかっている。むちゃくちゃだ。そして今はその混乱につけ込んで、他にも無造無造の組織がカムロ町に入り込んでんだ。つまり抗争で動いているチンピラは東上界、西洋界以外にも大勢いる。沢村遥を引いたチンピラがどこの組織の人間だとしてもおかしくないってことだ。これはついでだがな、後からカムロ町に入り込んできた組織の中にはあんたの馴染みもいる。韓国マフィア、ジンゴン派だ。ジンゴン派はカムロ町に進出して東上界に叩き潰されている。一度目は30年以上前、そして二度目は10年前。その時はあんたも東上界とジンゴン派を潰すのに一役買ったはずだな。もうずいぶん昔の話だ。あんたには過去でも奴らは恨みを忘れない。東上界への恨みもあんたへの恨みもな。カムロ町に長居するつもりならせいぜい周りに気をつけろ。そこを沢村遥が歩いていた。彼女は車が突っ込んでくるのを見て避けることもできず、ただとっさに子供をかばうようにかがみ込んだそうだ。くそ。そこを見てみろ。路面にブレーキ痕が残っている。沢村遥を引いた後、運転手は車を止めてはみたが、すぐにまた車を急発進させた。だいぶ慌てていたらしい。てめえで引いちまった親子の無事を確かめようともしなかった。つまりどういうことだ。もし万が一の話、沢村遥があんたの関係者ってことで狙われたとしたら、運転手は彼女の生死を見届ける必要があるんじゃねえか。だが今回の場合、犯人はその段取りを踏んでいない。だから俺が思う、Fear。彼女はあんたが極道だった過去に巻き込まれたとかそういうんじゃない。 Just kept going. Just afraid. あくまでも偶発的な事故。彼女はただ運が悪かったんだ。あんたが知りたかったのはそういうことだろう。だがそのチンピラはまだ逃げ続けているんだろう。ただのチンピラが今時の警察からそんなに簡単に逃げられるもんなのか。今も警察は全力を挙げて車の足取りを追っている。まだ逃げ切られたとは考えていない。ところで気づいてるか、さっきからお前のことを見ている男がいるぞ。うん、あの帽子をかぶった男か。いつからいた。気がついたのはさっきだ。ただ奴のスマホのカメラは間違いなくお前を意識している。俺を見張ってるってことか。それともこの事故現場を見に来たか。どうする。こっちから挨拶してみるさ。もし俺に用があんなら、まず自己紹介させてやる。 Was that all to inspect? Okay.現場にいます。特に問題ないかと。おい、ここで何をしてる。くそ、待て。おっ、マーファー thinks he can run。 待て。He might be able to run.
Oh my god, he almost died.誰だお前は。なんであの場所で俺を見張ってた。見張ってたわけじゃありません。護衛をしてたんです。四代目。お前、東城会の人間か。ええ、東城会直系の染谷一家のもんです。染谷一家。ご無礼をお願いしてください、四代目。親父からの命令だったんです。Whatever, man. Just, why did you run? お守りするようにって。Okay. 昨日までずっとカムロ町を離れていたし、今日来たことを登場会に知らせてもいない。なのに随分手際がいいな。なぜ俺があの場所にいると分かった。自分にはよく分かりません。ですが、親父が言ってたんです。あの場所にいればきっと四代目が現れると。何？四代目が大事になさってるお嬢さんが事故に遭われたんですよね。親父からはそう聞いています。そうか。ならお前の親父ってのは今どこだ。染谷一家の総長はどこに行けば会える。別にお前が言わなきゃ町中で聞いて回るだけだ。だが省ける手間は省きて。わかりました。親父は東城会本部です。菅井会長代行と会うと言ってましたから。東城会本部か。くそ、またあそこに行かなきゃならねえのか。あの、何か。俺は東城会の匂いを消すために無所で身を洗ってきたばかりだ。そっから何日も経ってねえのに、なんてざまだと思ってな。Alright, that's gonna be it for the test stream. Things went decently well. But yeah, I'm gonna end it here. And maybe I'll do more of this. We'll see. I'm out of here. Good night.